村上直樹のマーケットニュース。皆さんこんにちは、フリーアナウンサー大橋ロコです。そして村上直樹さん、今週もよろしくお願いいたします。5月31日月曜日です。もう5月が終わってしまう。そうですね、明日から6月ですか。日本はね、緊急事態宣言の中で、あ、そういえばそうでしたね、はい、もう半分が過ぎようとしているんですが、うん、アメリカは非常に経済が好調ということで、いよいよテーパリングの議論が開始されるということの話題がかなりあちこちで踊っております。FRB のクオールズ・クラリダ両副議長は先週、今後複数回の FOMC の会合でテーパリングの議論を始めることができると言明しているということです。はい、そうですね、先週ちょうどまあ、その先週の前まではタカ派の人だけが、はい、多分数人がタカ派の人だけがテーパリングの議論をしなきゃいけないって言っていたんですけれども、はい、まあ、どうやらそうじゃなくて、先週そのやっぱりそのクラリダさんが、はい、これを言い始めたっていうことは、やっぱりその FOMC の中のメンバーの中で、はい、このテーパリングの話、まあ、今はタイミングじゃないんだけども、いずれどっかのタイミングで、まあ、どっかのタイミングっていうのもここでこの今後数回の会合だからだし、しかもその前提条件としてその経済が良くてインフレが上がってきたらっていうのももちろんちゃんとつけてるんで、もうすぐやるとかっていう話ではないんだけれども、まあ、マーケットへのそのアナウンスってコミュニケーションとして、まあ事前に伝えた方がいいということで、執行部の人もこれを言い始めたっていうことだと思うんで、はい、まあ、だからその、まあ、問題はそのテーパリングの議論を開始するのは別に、議論はなんかそんなの可能性の話だから、別にいつでもやってもいい話だし、やらないってこと自体がおかしいので、なんか議論を開始することをわざわざ市場に織り込む、うん、まあ、それはだからちゃんとこう、まあ、一応ね、FRB もケアして、急に始めて、ね、これだけテータタントラムだどうのこうのって言われてるから、はい、まあ、ちゃんとそこはコミュニケーションしていこうっていうことで、まあパウエルさんが言うよりも先に、副議長の方からちゃんと言って、しかもそのクラリダさんというのは、まあ、結構その仕切ってる、はい、まあ、その理論的な部分とかその政策のところは結構仕切ってる方だと思うんで、うん、まあ、だからそこは今後将来を見て金融政策を行うんであれば、まあ、いずれかのタイミングで始めるっていう、でしかも今後数回だからね、次回始めるって言ってるわけでも何でもないし、はい、だから債券市場はね、非常に別にこの発言があったからといって、まあまあそうなんだろうねっていうことで、冷静に、おそらく反応したっていうことだと思いますんで、はい、まあ、あまりなんて言うんでしょう、なんかここで、まあね、マーケットの人はね、これテーパリングの話始めるともそれで株が下がるってすごい短絡的な、ことをまだ言ってる人もいると思うんですけども、はい、いやそんな単純な話じゃなくて、別に経済の正常化で金融政策の方を少しこう調整していくっていうのはごくごく当たり前の話であり、はい、まあ、問題はそれを引き締めすぎなければいいわけであって、はい、でその経済が正常化がちゃんとしてるんであれば、ちゃんとこう前向きに将来を見据えてやって、金融政策議論していくっていうのは当然望ましい話だと思うんですよね。はい、うん、まあ、FRB が気にしているのは、まあ、インフレ率のと部分だという指摘もありまして、うん、クラリダさんはこの4月の物価統計ちょっと好ましくない驚きだったと、はい、CPI に関してはこれは多分先週か先々週、はい、結局一部の品目だけで、ほぼ中古車 10% 上がったりとか、はい、ホテルの価格も 10% 上がったりとかで、まあ、もちろん FRB の方もそれは認識していると思うので、これで、だけでインフレの判断を変えることは多分ないと思いますので、まあ、そこはもう当然認識してるだろうし、まあ、債券市場も当然それを理解しているから、まあ、僕がCPI 出た後も言いましたけれども、これは一過性で、いや、要は一過性のインフレなんだから、インフレ率が表面上高い数字が出ても、まあ、それだけでその FRB が急に政策変えることは可能性低いと、はい、でそれの認識がやっぱりその債券市場でこうしっかりと強まってるから、こういったいろんなテーパリングの話とか、あと先週出たPCE 指数っていう指数のもう上振れたんですけれども、はい、まあ、非常にこう冷静に、うん、
なっているっていうことだと思いますけどね。アメリカの10年債の利回り、はい、長期金利ですが、一向にこういう話題が出ても上がらなくなってるっていう、ね、結局3月の 1.7% 台がピークで、そこからじりじり今下がって、はい、今 1.6% を挟むぐらいで上下しているっていう感じなので、はい、まあまあ、僕からすると予想通りだし、そのインフレのに関する議論が、まあ、前もちょっと言いましたけども、やっぱ春まではちょっとこう何でもインフレが加速して止まらないかのような懸念が高まっていたんだけども、普通に冷静に考えれば、まあ、そういった動きがあっても本当にインフレになるかどうかっていうのは全然もっとこう経済全体の、ね、あの回復度合いとかもっと長い目で見た話だと思うんで、はい、で FRB もそう認識してるし、しかもその 2% のインフレに対してその要はオーバーシュートでコミットしてるじゃないですか、はいはい、うん、だから別に 2.5 に上振れたから、じゃあそれ何なのっていう、別にそれは余裕でしょっていう話、うん、議論だし、あとその労働市場に関して、まあ、すごく重視するっていうことも言ってるから、まあ、全部こうセットで見ないと、インフレだけではダメだし、はい、で労働市場の方で、まあ、今週こういう時がありますけども、まあ、そういうのを見て、まあ、これからまあ、何でしょう、慎重に考えていくっていう、そういう感じじゃないかなというふうに思いますね、はいはい。まあ、比較的、長期金利、まあ、これアメリカだけではなくて、うん、世界の長期金利先週あたりこう低下傾向があったんですね。そうですね、はい、グローバルに言うと、はい、米国の話はもう何度そうだな、先月ぐらいまでだいたいこう一巡した感があって、うん、まあ、というのはその CPI が上振れて、まあ、一瞬上がったけどもすぐ買い戻されたって、上がったというのは売られて金利が上昇したんだけど買い戻されたっていうのもあったし、はい、どちらかというとね、そのやっぱり ECB への思惑の方が、その4月までは、うん、アメリカの金利って実はじりじり低下してるんですけども、ドイツの金利とかが長期金利とか実は先々週ぐらいまで結構上がってたんですね。マイナス圏だけだ、マイナス圏だけど、まあ、なんか全部で合計すると加重平均するとプラスになったりとかしてたんですよ、はい、それは何でかっていうと、やっぱりそのいわゆる、国債の買い入れ、緊急買い入れプログラムのその PEP っていうやつを、はい、の減額、その買い入れを減額する、まあ、4、6月にこう増やしていた部分をその4、9月から減らすっていう、はい、まあ、それは減らすことは減らすんだろうけども、その減らすこと自体がテーパリング的な ECB のテーパリングの始まりだみたいな話のその思惑が結構あって、はい、でそれに対してやっぱり ECB のそのコミュニケーションが、まあ、結構グニュグニュというか、なんかグダグダしていて、でもちろんその高派の人もいるからね、はい、ECB だから、はい、だからそういうコメントが目立ったんだけれども、どうやら先週出てきてる発言は結構そのやっぱり金利が上昇してるってこともあって、そのマーケットの期待を少しこう抑えるような感じで、はい、まあ、PEP が実際その減額される、まあ、そのまま維持されるのか減額されるかというのは、これはちょっとテクニカルな部分もあるんでね、分からないんですけども、まあ、ただその仮に減額してもそれはテクニカルな話だし、その国債の買い入れをこう、ね、減らしていくっていうことはないっていうのを、まあ、ラガルドさんとか、まあ、あとハト派の人が結構それを強く言ったっていうことで、はい、でヨーロッパドイツ中心に金利上昇が先週止まったっていうのがあります。だからどっちかというとね、僕の認識だとこの1ヶ月はもうあまり FRB 見てなくて、ECB のその周りの方、なぜかというとそのヨーロッパの金利の方が上昇早かったんで、はいはい、でこれやっぱりちょっと抑えないと、ね、ECB 発でちょっと金利上昇行き過ぎるとやばいなと思ってたんですけども、うん、まあ、やっぱ ECB もそこを、まあ、コミュニケーションちゃんとやるっていうことと、あと ECB の中もいろいろ意見があるんだけれども、まあ、ラガルドさんはどちらかというと多分ハト派の方の方の意見に近くて、まあ、別にその今の状況でまあ、ヨーロッパも今ね、ヨーロッパもそのワクチンの接種が進んで経済がようやく持ち直してきてる段階で、その段階でその金融政策に関して、ね、別に引き締めではないんだけども、それを調整してなんかマーケットに何でしょう、余計な懸念というか混乱をもたらす必要はないっていうふうに多分思っていて、でそれをこうちゃんとこうメッセージとして先週強く打ち始めた、ね、っていうことだと思いますね。ラガルドさんがもうまだテーパリングじゃないよということをはっきりと先週否定したことで、うん、はい、ドイツとかイタリア、フランスなんかの金利も上がってましたけど、うん、まあ、落ち着いたということですね。でそれもあって米国の金利がもう金利も下がった、むしろ下がったんですね、うん、っていう話があるんで、まあまあ、一方でほら世界の中央銀行を見るといろいろそのカナダ中銀とかはもうすでに、まあ、国債の買い入れ自体はもう減らしているのでとか、はい、あとそういういろんな
まあ、小さい国はそれぞれの事情があるんで、いろいろ違うんですけども、まあ、結構その、まあ、なんていうの、世界中見て、まあ、どこがテーパリング、その金融政策の正常化を始めるかっていうところの、そのタイミングとかマーケットの期待との差とかで、はい、まあ、いろいろその思惑が今動いてるんだけども、うん、まあ、基本的にはやっぱり一番重要なのはやっぱり FRB だと思うんですね。そうですね、アメリカですね。うん、で FRB に関しては、まあ、僕はまあ、このままだとその消費者物価の CPI 自体は数字は上振れてしまったってこともあるんで、まあ、このままやっぱもうテーパリング議論は始めると思うんですよ。ただ実際には時間がかかるんで、はい、まあ、早くてやっぱ来年になってからのテーパリング開始じゃないかなと、まあ、それまでは結構こう議論して、慎重に、まあ、早期のテーパリングはしないっていうことでコミュニケーションをずっとしていくっていうことで、まあ、それが僕は、まあ、今はなんとなくその金利が安定してるんで株もまたね、アメリカの株持ち直してますけども、まあ、そういった感じで年後半まで、アメリカの株式市場は推移するんじゃないかなというふうに思っています、うん、はい、FRB が短期金融市場における資金吸収のための、はい、手段としているこのリバースレポなんですが、はい、先週27日過去最高の4850億ドルになったということでちょっと一部報じられており、うん、資金ジャブジャブでもうこれは、うん、テーパリングしなきゃいけないんじゃないのみたいに結びつけて考える、うん、まあまあそれはね、その短期金融市場でのそのお金のやりくりとか、はい、まあ、それの話と、それは多分その短期金融市場を安定化させなきゃいけないから、うん、そのオペレーションの話とそのテーパリングっていうその金融政策の話は、まあ、僕は分けて考えなきゃいけないと思っているんで、まあ、そういうそのマーケットの話はね、まあ短期金融市場の人とかはそういうことをなんか言うんですけども、うん、まあ、僕は関係ないと思っていて、 で、はい、それはオペレーションとしてやらなきゃいけないことはあるんですよ、マーケットを安定化させるために、うん、まあ、日銀の ETF の調整とかもそういう類に今なりつつあると思うんですけど、要は政策目標ツールとしてもう使ってなくて、本来もう政策金利はそのゼロとかに安定させればよくて、まあ、だけどその実際マーケットがあるから、そのレポ市場を安定させるためにいろいろその、ね、ツールとして国債の買い入れを増やしたりとかっていうする話と、であとその国債の実際全体をどれぐらい買うかっていう金融政策は多分そこは、まあ、分けて考えた方が僕はいいと思ってるんで、市場の調整であるだけで、うん、そうですね、うん、まあ、僕は今 の、 その リバースレポの話っていうのは FRB にとっては多分そういうに分けて考えられる話じゃないかなというふうに一応今のところ考えています、はいはい、ということでこのテーパリングの議論市場に踊ってますけど、そんなに心配することはないだろう、うん、ということですね、はい、そして6月にも閣議決定する日本の、経済財政運営と改革の基本方針2021、まあ、骨太の方針と言われていますが、はい、これですね、はいはい、5月25日に開催された経済財政諮問会議で骨子案が示されたということで、基本的にはもう4つの原動力があると、まあ、グリーン社会の実現、デジタル化の加速、地方創生、子どもを産み育てやすい社会の実現ということになっております。注目点なんですが、骨太の方針2018-2018で、決めた歳出改革の目安が2021年度まで、今回までであるということで、2022年以降どうするかというのが今回の2021の骨太の方針で注目だということのようです、うん、まあ、GDP 成長の目標と、まあ、財政の改革ですね、健全化目標の両立というのをこうどのようにプランニングされるのか、はい、まあね、まあ、多分まだなんかよくあんないけど、まだ骨子が出ていて、まあ、多分その詳細はね、はい、まだ多分詰めてる段階じゃないかなという気がしますよね、まあ、6月中に決まるんでしょうね、うん、まあ、ね、はい、多分細かいところとかはこれからもしかしたら決まるのかもしれないし、まあ、あとはその、まあ、この番組では、ね、よく僕は申し上げてますけれども、まあ、その結局そのこの手の話で要は財政健全化ありきで、その経済政策の運営がされてしまうと、うん、成長じゃなくて、まあ、増税を先にしなきゃいけないっていう、うん、そっちの方に重きが置かれるわけですよね、はい、で当然そういった方向で議論したい人たちはいっぱいいて、まあ、そういったニュースっていうのは当然出てくるんだけども、うん、はい、でもちろんそのこの、案を作るにあたってそういった働きかけっていうのは当然水面下であるだろうっていうことだと思うんですけども、で
まあ、まだね、結局その何年までに、プライマリーバランスを均衡化させなきゃいけないと、もしかしたら何年までって入るかもしれないんですけども、まあ、入るかもしれないんだけども、でも、まあ、安倍政権以来ですね、まあ、菅政権がそこでその何年までとか、その財政均衡ありきの議論をどこまで許容するか、まあ、許容してしまう可能性はあると思うんですけども、まあ、でも それ目標にやね、目標を掲げたとして、じゃあそうするとじゃあそれ増税しなきゃいけないじゃないかっていう議論になるかどうかとかのが重要で、さすがにそういったところまで今回進むとは僕は思えないので、はい、まあ、今はまだ水面下で多分その調整してる話だし、まあ、ある意味財務当局にこう配慮して、政権がそのある程度健全化っていうのをこうアピールするような形にもしかしたらなるかもしれないなというのは少し懸念はしてますけれども、うん、まあ、だけどその増税を許容するようなところにまでは、まあ、おそらくいかないんじゃないかなっていう、そういうことで、あとはその結局その増税じゃなくて、結局名目 GDP をね、その名目 GDP の 3% 拡大っていう、まあ、これははい、安倍政権からずっと今日強調し、はい、すごく力入れてるし強調してるし、はい、結局その600兆円っていうその名目 GDP をちゃんと目指すってことで、うん、それを先にするってことは、結局それって増税するとなかなかできないから、結局名目 GDP を膨らま、ね、拡大させればそれで税収が増えるんだから、うん、まず それで、財政の方は考えていけばいいんじゃないかっていう、まあ、そこのその優先順位をちゃんとそのしっかりと、はい、安倍政権の時のように、まあ、菅政権が示してくれれば、まあ、問題ないんじゃないかなというふうに思ってて、はい、まあ、ちょっと今回どっち側に重きが置かれるかちょっとまだ分からないんですけども、まあ、僕は菅政権にはもうちょっと財政政策を僕はやった方がいいと思ってるんですけども、うん、まあ、だけど、まあ、その増税してもしょうがないし、経済成長で税収はある程度カバーできるっていうことはご理解されてると思うんで、はい、まあ、それに沿った何でしょう、この骨太の方針になるんじゃないかなって今のところ僕は思ってます。期待をしている、まあ、若干ね、別にそうなったからといって、はい、僕は17も今の段局面で財政出した方がいいと思ってるんで、はい、まあ、その財政出す短期に出すかどうかはちょっとね、まあ、今の感じからするともうワクチンを接種するまでもそれだけしか多分お考えになってないようなんで、多分財政が追加財政は多分出るっていう可能性はもう極めて低いんじゃないですか。まあ、出るとしたら、まあ、今報じられてるのはすごくその低所得者の方、一人親で困ってらっしゃる方に対してお金をやります。まあ、これはまあ僕から言わせると、まあ、それ500億円程度なんで、全然マクロ的にはほとんど意味がないんだけども、はい、でも何もやらないとこれは政治的に問題だからっていうので、まあ、官僚の案をそのまま飲んだっていうことじゃないかなっていう気がしますね。まあ、だから、まあ、そこはね、まあ、僕はやった方がいいと思うんですけども、おそらくそれよりも多分今はもうワクチン とオリンピックに集中して、で、まあ、実際そのワクチンは、まあ、当たり前で重要で、ワクチンがそれ接種ちゃんと進めばね、もうアメリカとかヨーロッパの例見てればもう劇的にこれ変わってくるんで、コロナの状況は経済の正常化ですね。そう、まあ、経済正常だから財政政策で成長、財政政策ではもうちょっと経済成長を僕は支えた方がいいと思うんだけども、まあ、当然そのワクチンの接種をちゃんとこうねやっていくっていうのも、それは経済正常化をちゃんとすごく後押しする政策だから、まあ、それに注力してるんだっていうことであれば、それはそれ正しいと僕は思うの で、はい、でそれは実際今あれじゃないですか、まあね、菅政権を批判したい人は、まあ、僕は別に批判するためにやってるわけじゃなくて、もうちょっとこうした方がいいっていうふうに言ってるんだけども、うん、提言ですね、はい、で批判したい人はね、なんかね遅れてるとかね、うん、まあ、どっかの野党みたいなことばっかり言って遅れてるとかねなんか問題だらけだとか言って、あとワクチン打ちたくないとか言ってるわけですけども、でもこれ今ね、まあ、相当やっぱり準備してたし、こんなのアメリカとかの例見てればこれ一回始まればね、ちゃんと路地が整えばね、あっという間に実際今ペース高まってるじゃないですか。だからこのままだとある予想以上に行き渡るねっていう話に、なんかこの話に関しては僕はなるんじゃないかなというふうに思ってます。はい、ワクチン接種のスピードは評価できると思いますし、うん、まあ、台湾にまたね回す分もあるということで、うん、確保はきちんとできていると、うん、あとはやっぱり6月20日まで緊急事態宣言延長になりましたので、うん、やはり4、6の GDP はもうほとんど、いや諦めてるんじゃないですか。そこをねやっぱりワクチン、いや、まあ、だからそれはだからワクチンがこれ本格化するから、夏になったら夏から秋にかけてようやく本格的に回復しますっていうふうにアピールすれば、
まあ、政治的には持つっていう判断なんでしょうね、おそらく、ね、まあ、うん、今年やっぱり選挙ありますのでね、何かこうちょっと考えていきます。僕はワクチンは大そんなに心配しないんですけども、これも失敗する可能性あるじゃないですか。だからその失敗する時の備えとして、その最低限やった方がいい財政政策で、アメリカ見てりゃ、アメリカだってね、何が評価されてるかって、一番評価されてるのはもう現金給付なんですよ。お金をまいた、ね、そう、お金をまいて、でそれで、はい、それはもう民主党のね、ファンも共和党の支持者もみんな、別にバイデンさんでがお金まいても、共和党の支持者であってもバイデンさん嫌いなんだろうけど、でも評価するんですよ。そうですよね、うん、だって GDP 見てればものすごくそこはね、その、はい、この経済の回復状況とかで、インフレが懸念、インフレがすごく話題になるぐらいの状況に早く日本もなってほしいなって本当ずっと思ってるんですけども、まあ、なかなか、まあ、そこにはまだ残念ながら至ってなくて、まあ、今のところ、まあ、ワクチン、なんだろう、ワクチン一本やりで、まあ、ワクチンがもちろん済めばいいんですけど ね、まあ、ね、うん、はい、はい、そして、日本の対外純資産は世界一と言われて久しいんですが、もう30年連続で世界一なんですね、はい、対外純資産356兆円もあるということで、日本はお金持ちの国です、はい、ただなんかドイツが猛烈にこの対外純資産を増やし始めていて、この1位の座にこう近づいてきている、はい、ということで、これが原因でもしかしたら今後リスクオフでも円高になりにくくなるのではないかという論調が、論調というか、ということを書いている記者の方が日経さんにいるっていうことですね。あ、そういう記事がありました、あったので、本当にそういうことがあるんでしょうか、はい、どうなんですかね、為替のマーケットではそんなこと話題になったことあるんですか、そもそも円の信任の低下と言いたいのかなという気はしますけど、そもそもその対外純資産を貯めてること自体が、まあね、これって要はお金が余ってるから積み上がってるっていう部分もあるじゃないですか、はい、もちろんその、まあまあ、ないよりもあった方が、まあ、その政策の自由性という意味では、まあ、あった方がまだいいかなっていうふうに思うんですけども、はい、貯めてることで何かこう得かとか、そのじゃあ貯めてるから何かこうそれで為替レートがどうこうっていうのは、まあ僕はもう全然関係ない話だと思うんで、はい、まあ何かその為替の、ね、マーケットに絡めていく、そういう何かよくわからない適当なあのね記事が書かれていて、よっぽどネタがないんだろうなっていうのが何かもう僕の感想ですね、はい、でまあもう金融政策なんだから為替は、まあ、もう僕はもうこの、こんなんだね、ある意味今のね、なかなか円高にならないのは、これやっぱり日銀がね、頑張ってるからなんですよ。というしか言いようがなくて、で、これはまあ、日本銀行もその手足縛られて、結局財政政策が出ないんで、国債の購入を減らさなきゃいけないっていう状況に陥ってるんだけど、でも、FRB よりも多分、金融緩和は、ツールとしてはその豊富だし、強いというのは、これは、まあ、ETF を買ってるっていうのもそうだし、その、まあ、ある意味YCC でペックしてるんで、もう絶対ゼロ以上、はい、まあ、ゼロ、今だとあれか 0.1 か 0.2 とか言われてるけども、はいね、はい、だけどそれって結局 いくらでも買いますよって言ってるわけですよ、財政が出たら、はい、うん、だからそれはもうアメリカよりも、まあ、ある意味強い強固な金融政策で、もっと良くするのにはちゃんと 2% 以上のインフレにコミットをもっとすれば、明確にすれば ね、アベレージインフレーションターゲティングでもいいし、何でもいいんだけども、そういう議論をしていればもう日本銀行は大丈夫っていう話だと思うんで、で結局そのアベノミクスが始まってから、結局その超円高が修正されて円安っぽくなってるのは、もう結局その金融政策が変わったから で結局それが一番大事なんですね、はい、まあ、だからそれは日本経済を復活させる一番大事な条件だし、そのよくわからない円高にならないからどうこうっていう議論も、それはもう日本銀行がしっかりしてるから、で逆に言うとこれやっぱり日銀の体制が変わったりとかすると、またアベノミクス以前のようなことになっちゃうんで、こういうわけのわからないことがまた言われるかもしれないと思うんで、まあ、今はあんまり関係ないということでいいんじゃないかなと思います。黒田さんの任期23年ですからね、うん、まあ、それは先の話なんで、先の話ですね、よくわかりますよ。対外純資産が多いということは、うん、まあ、海外への投資が多いということなんですけど、うん、まあ、国内にそれはなんで投資しないのとか、あ、まあ、だから経済的に言うと、うん、要は国内企業さんが国内に投資しないから、外に投資せざるを得ないからっていう結果でもありますね。だから で、ね、逆に言うとそれは日本国内の成長期待がないからとか、うん、その企業さんがもう日本の国内市場では成長しようと思わないから、うん、こういうことになってるってことなんで、これじゃやっぱりいかんで
ですよね。そうですね。だから国内でお金を落とすような好循環に、経済の好循環に持っていかなきゃいけないんですけども、はい、まあ、それをするために必要なのはやっぱりマクロ安定化政策で金融財政政策をしっかりと経済成長を支えるようにすれば、まあ、企業のその今まで企業も結局その、まあ、お金は貯め込んでるわけですよ。で結局デフレ、やっぱりその企業はまだやっぱりそのずっとデフレだったから、もうデフレマインドがやっぱ染み込んじゃってて、やっぱお金をとりあえず貯め込んどけば損はしないだろうと。やっぱりそのインフレになるっていう世界になれば、そのお金なんて使ってなんぼだっていう世界にならないと当然国内投資もしないってことだと思うんで、やっぱりそれはやっぱりそのね、経済の政策とデフレかインフレかっていう、そのそっちの経済状況が日本の企業の、まあ、投資マインドを大きく変えるということで、この対外人資産が増えてどうのこうのって話も、もしかしたら日本経済が完全復活すれば変わる可能性はあるということですね。30年ね、はい、ずっと世界一ですけどね、うんうん、最後に、今回の、東洋経済のご論考ですと、まあ、前回お話ししましたビットコインの、はい、まあ、この暴落が他市場に影響を及ぼすかどうかということを論点で、うんうん、執筆されていらっしゃいますが、まああまり影響がないというお話は先週も伺いました。そうすると、あれは局所的な状況であって、うん、他にいろんなバブルが今こう波及している状況ではないということでいいんですかね。そうですね、うん、まあ、僕はそう認識してます。まあ、実際それはまあ、アメリカ中心で僕見てますけれども、はい、結局その典型的なバブルっていうのは、まあ、資産市場が価格が上がって、でそれとともにやっぱりその企業がお金をバンバン借りて、で投資するっていう、うん、まあ、その信用拡張というか信用膨張がやっぱり行き過ぎることだと思うんですね。はい、で、まあ、それが、まあ、アメリカではまあ、IT バブルの時もそうだったし、まあ、いわゆるサブプライムバブルの時も、まあ、あの時は企業というよりも家計部門でしたけども、家計がやっぱり住宅の価格上昇し続けるっていう期待だけでバンバンね、借りモーゲージを借りて、サブプライムのローンで、ね、うん、でサブプライムローンまでできて、はい、でそれが一気に住宅価格が下がったことで信用のこう何て言うんでしょう、膨張が逆回転してバブルが崩壊したっていうことなんで、でその資産市場が資産市場と要は株式市場とか、今回ビットコインもそうですけども、そういう資産価格っていうのはね、もう行き過ぎるのは当たり前なわけなんですね。うん、で問題はそのやっぱり行き過ぎてることがその企業とか家計とかの行動に、行き過ぎた信用拡張をもたらすかどうか、でそれが当然バブル、それが膨らみすぎるとバブルが崩壊するってことになると思うん で、うん、で少なくともそのまあアメリカでも、まあ、よく、まあ、我々の世界で言われてますけど、いわゆるその社債市場とかは結構拡大してるんで。はい、社債市場って要は企業がファイナンスして社債を発行するっていう、その量はGDP との対比で見ると結構ま拡大してたんで、もうすでにこれはもうこのコロナの前から心配されていたけども、まあでもそれがじゃあ本当に行き過ぎかって言うと、まあちょっとまだ僕は微妙かなと思ってて、で別にやっぱ社債ってそんなに簡単にバブル、株と違うから、株打った方が行き過ぎるじゃないですか。で社債もバブルっぽいんだけど、結局その債券だから、はい、その価格がずっとなんか青天井に上がるってことはないんですね。まあ、だから多分、まあ、それはアメリカでは、まあ、今ちょっとね、もうコロナだけの話でそっちの方の議論されてませんけども、2年前にこの話が出た時には僕はまあ まあ、そこまで何でしょう、バブルサブプライムとか、かつて のアメリカの株のとか日本のね、はい、日本の株とか企業土地のバブルみたいなことが起こんないじゃないかなと思ってましたけど、まあ、今のところアメリカではそれはやっぱり実際起きてないし、はい、でやっぱりこのビットコインとかの話でこれがバブルだっていうんだったら、このやっぱりビットコインに絡んで要はこれをねテコに要は企業が借り入れしたりとか、まあもちろん一部でね、これでこうバンバンレバレッジかけてやってる人ももう分かんない、その仕組みが僕はあるのかどうかも分かんないけど、ビットコインをこうね担保にしてレバーがかけられるかどうかも、多分無理でしょう、ね、でしょう、だからそれ金融市場の中でもほぼ、はい、遮断されてるというか、これを使って何かこうレバレッジを膨らまして、要は信用を膨らまして、何か投資するっていう、まあそうなるとその本当にこう経済全体のバブルが膨らむっていうことになるんで、まあ、それが今起きてるかというと、うん、それは全然起きてないですねっていうことなんで、ということもあって、はい、その今日のビットコインの話っていうのは、その経済その資産の規模からしてもそうだし、まあ、そもそもバブルというのは典型的なバブルというのはどういう状況なのかっていうのを、
まあ、冷静に考えればね、そんなにこう今回の、まあ、まだビットコインね、まだ上がるか下がるか分からない状況だけれども、まあ、ほとんど関係ないんじゃないかなっていうのが今のところの僕の考えです。そもそもそんなに信用のないものに信用をつけて、はい、まあ、お金を貸してレバレッジかけて、うん、どっかに投資されるようなことがバブルですよね、うん、そうですね。そういうことは今そうで、それがその金融市場だけじゃなくてその実体経済でね、うん、土地とかね、企業が在宅してしたりとか、家計が借りすぎて年収300万の人に、ね、8000万の土地を売るとか、そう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 、それがね、まあ、今起きてるとは到底アメリカでは、うん、ようやくコロナから、ね、回復の途上にあるってこともあるし、はい、まあ、まだ心配する必要はないんじゃないかなという気がしますね、はい、はい、ありがとうございます、はい、今週も村上直樹さんに伺いました。ご覧いただきありがとうございました。ありがとうございます。官僚機構に統治能力がなくなっている。シンクタンクと全国組織と政治家が三位一体の政党のこと。官僚たちに依存をせずに日本の政治というものをどう立て直していくのか、まあ、規制っていうのは、まあ、つまり年々増えてるんですね。だから規制緩和をしたから日本がおかしくなってるっていうことではない。なんで彼らはそうやって制限を加えるのか。政府に命令されて縛りられたがってるんですよ。本当それでいいんですかっていう問いかけなんですよね。だから我々自身が自分たちの頭で考え、みんなに広め、実現していき、豊かで強い国を作らなければならない。